日本人で唯一国葬された男の知られざる秘密とは、世界一幸せな国と呼ばれるブータンは、60年前は食料不足で国が崩壊寸前だった。国土の多くがヒマラヤ山脈で平らな土地がなく、道路も企業も技術も何もなく、こんな斜面で農業は不可能だと言われていた。そんな時、一人の専門家が海を渡った。彼の名は西岡圭一。岩だらけの土地を開墾し、農業技術をゼロから構築。どうせ任期が来れば帰国するさ。現地民は疑いの眼差しを向けたが、西岡は何度も任期延長を繰り返し28年間一度も帰らず、農地を拡大し野菜や稲作を普及させた。彼がブータンに派遣され16年後、外国人で初めて最高位称号が授与され、国賓並みに何不自由ない生活が保障されたが、私は都市に住まず農民と同じ生活を続けます。とブータン国民のために、泥の中で必死に働き続け1992年後19歳で永眠。ところが、国王は前代未聞の決断を下す。日本人の国葬を行う。なんと外国人として初の国葬が執り行われ、5000人以上が参列。現在もブータン人の6割が農業に従事し、西岡記念館には今も多くの花が飾られているそうだ。